俳句は各季節の特色や美しさ、寂しさなどを短い形式で効果的に表現しています。短い言葉の中に深い感受性や風情を詰め込むことが求められます。虫の音や月明かりに照らされたウサギの姿が長い夜の中で魅力的に映る様子を描いています。静かな夜の情景や季節の移ろいを感じさせる内容です。さて、この句を歌ってみよう。虫の音や月うさぎみし長夜かな。虫の音や月うさぎみし長夜かな。夏が過ぎ、秋の訪れを感じさせる涼しい夜。闇に包まれた大地は、ひときわ鮮やかな月明かりに照らされている。その月には、昔の伝説や物語で語られる月のうさぎの姿が浮かび上がる。静寂の中、耳を澄ますと聞こえてくるのは、虫たちの合唱。それは季節の移ろいを告げる、自然のメロディー。そして、秋の夜の静寂。虫たちの歌声が夜空を彩り、月明かりの下で浮かび上がる月のうさぎの姿は、まるで遠い昔の伝説が現実となったかのよう。この美しさと静けさの中で、時間の流れを忘れ、自然との一体感を深く感じる。何とも言えない感動と、この瞬間の尊さに心が打たれる。ご視聴ありがとうございました。